ポポルブフ第14章剣の館と花集めの試練。球技の試合に負けたシバルバの主たちはフンアフプーとイシバラン系に言いました。今日は俺たちの負けだ。明日また球技をしよう。今夜は剣の館に泊まるがよい。明日の早朝までに赤と白と黄色のチッピリンの花、それに大きな花びらの花を一枝ずつ持ってこい。若者たちは元気よく答えました。わかりました。シバルバの主たちは剣の館に向かう若者たちを見送りながら笑って話し合いました。花は俺たちの庭にしかないし、そこには万人が見張っているから取れっこない。それに剣の館に入れば、あの若者たちはズタズタに切り刻まれてしまうさ。若者たちは剣の館に入っていきました。そこにはたくさんの石灯が飛び交っていました。若者たちは石灯に語りかけました。すべての獣の肉をお前たちにやろう。だから動きを止めろ。すると飛び交っていた石灯がじっと動かなくなりました。次に若者たちはハのアリやソンポポアリなどすべてのアリたちを呼び集めて言いました。さあ、シバルバの主たちの庭に行って言われた花を集めてこい。見張りに見つかるなよ。アリたちはすぐに出かけていきました。シバルバの主たちの庭では、イシプルプウェックとプフユーという庭番が見張りをしていました。庭は一晩中イシプルプウェック、プフユーと叫びながら木々の間を飛び回り、花を盗む者がいないか見張っていました。けれど、アリたちは庭の下で花の木に登って花の枝を切り落としたり運んだりしていました。こうしてアリたちは庭番に気づかれることなく花を集め、氷炭いっぱいにしました。若者たちはそれを見て喜びました。朝になってシバルバの主たちの前に4つの氷炭に入れられた花が届けられました。それを見てシバルバの主たちは驚き、そして怒りました。見張り番たち、お前たちは何をしていたのだ。俺たちの花を盗まれてしまったではないか。けれども、庭番たちは何も気づいていなかったのです。シバルバの主たちは若者たちが花を集める約束を果たしたため、罰することができないので、仕方なくまた球技の試合をしました。この日はどちらも勝つことができず、引き分けでした。それでまた明日、球技の試合をすることにして、若者たちを寒冷の館に行かせました。